全部で10台上位3名ご紹介しますので皆さん大きな拍手をお願いします。ポールポジション若干13歳、今日は滋賀県から参加、木下選手。そして2番手チーム工房大沢選手。そして3番手こちらも滋賀県から参加、木下選手。さあこの辺を中心にいくことでしょう。さあマーシャルもお願いします。マーシャル確認です。一回手を挙げていただけますか。違います。高橋さんは余分なことしないでください。じゃあマーシャルの方よろしくお願いいたします。10人しかいねえのか。それではF104 決勝 A メイン4分間スタートしたいと思います。マーシャルズ&ドライバーズオンザトーン。さあスタートしていった。さあ抜け出した。ゼッケン1番3番。さあ木下選手、大沢選手、高山選手と続く。加藤君も大丈夫。はい。さあ変わってきたぞ。大沢、高山、木下、鶴口という順番。あさあトップ集団。なんかあの最終コーナーで何か順位が上がらなくなってきた。2番1番5番、大沢、木下、高山という順番。どうなったら。さあ目まぐるしく順位が入れ替わってきてる。いやー高山君来とるよ。あ楽になってしまった。出しちゃってマシを出しちゃって。うわー親分楽になってしまったよ。さあまずはトップ、今掃除台前の通過してが工房の大沢選手のマシン、緑を基調とした。あれ何だ、何だろう。あさあ上段からの大沢選手の現在トップ、その後ろジャガーだね。さあ2番4番3番、大沢、鶴口、木下、中久保、高山という順番が、さあ現在トップ。ゼッケン2番、大沢選手が現在トップ。その後ろメッカの鶴口選手、そして木下選手、中久保選手という順番だ。時間は今1分50秒。はい、野木さんありがとう。ものすごい跳ねとるね。さあ大沢選手うまくタイミングをつかんだのか、非常にいい走りになってきてる。あら後ろ誰もおらん、誰もおらんよ。なんかすんごい楽になってる。さあ2番手を走るのはゼッケン4番鶴口選手ですが、3番木下選手が上がってきた模様。さあ木下選手2番手浮上だ。2番3番4番9番1番。さあ残り時間はあと1分20秒。さあ大沢選手、そして木下選手、2人の差6秒。そしてメッカの鶴口選手が今3番手を走行中。正規レーシング長久保選手、こちらが今4番手武選手、西田選手、高山選手という順番。さあ残り時間はあと50秒。さあ3分20秒経過、残りあとここで35秒。小籔君いけるの。さあ大沢選手、木下選手、依然順位は変わらず。さあ時間も少なくなりました。残り15秒。
さあ5秒前、ここで4分経過、9番4番7番10番ゴール、トップはゼッケ2番大沢選手獲得。さあそして2番手木下かなみ選手、3番手にはゼッケン9番長久保選手が入りました。はい、それではです。